どうもこんにちは。リーズユナイテッド半分以上がマンバンヘア。どうもこんにちは。172センチと言ってるやつ、だいたい169センチ。はい、ということでね、僕の TikTok を見てくれてる方だったら知ってる方も多いと思うんですけど、はい、これが、僕の親友のビクトル君です。今日ね、お願いします。グランドに来て初めて一緒に撮影することになったんですけど、僕がね、怪我してから丸2ヶ月くらい経つの で足の方がね、多少痛みが取れてきて、走れるようになってきたので、今日はね、久しぶりに心拍数を上げるトレーニングってことで、ちょっと走りをやっていきたいと思います。このグラウンドなんですけど、今ね、一周ちょっと走ってみたら、だいたい50秒くらいで走れたんですよ。普通に速く走って50秒だったんで、まず6周やりたいと思います。この6周っていうのを7分で、1周1分10秒で、合計のタイムが7分でいきたいと思います。最初にね、僕が走ってビクトルに撮ってもらう形になるので、よろしくお願いします。昨日足の日だったんだけどさ、筋トレ、うん、筋肉痛やばいもん、バカ残ってる。多分もうヘロヘロになると思う。いや、多分お前3周目で入らんと思うマジで。準備はいいですか？はい、じゃあスタートライズお願いします。はい、ほら、もう皆さん見て分かる通り、このクロックスがスタート位置なんですけど、もうズルするっていうとこもこういうとこ出てますよね。マディシア3、2、1、スタート。始まりました。43。43？間に合うのか？2分55、56、57、58、3分。半分終わったよ。1分ペースで多分間に合うと思う。きついくせに。あと1分30秒。ラスト。はい。頑張れ頑張れ。10、9、8、7、6、5。ああ。歩いて歩いて。マジきつい。歩いて歩いて。まね。こんなもんすよ。2ヶ月ぶりに走った男に感想を聞いてみたいと思います。2ヶ月怪我して、ベッドの上にいたと。でも言ってましたけど、いきなり走ります。いけないじゃない。きついです。当たり前だと。当然ですよ。やっぱサッカー走るスポーツなんで、まあ、僕ウィンナーズ行った時、黒田監督も言ってましたけど、走るチームが勝つスポーツなんで、その辺は追求してやっていかなければいけないなと思います。以上、マキリカ選手でした。今ね、6周の走りが終わったところです。今からビクトルと1周走って2分レスト、1周走って2分レストを交互にやりたいと思います。これで1周のタイムが50秒で5周やりたいと思います。インターバルトレーニングということで、僕からいきます。3、2、1、スタート。3、2、1、スタート。ビクトルの1周目です。40秒。斉藤レオン2本目です。2周目いきます。スタート。46、47、48、49。ビクトル2本目です。3、2、1、スタート。お前は40秒目指せ。43、44、45、46、ナイスラン。はい、次3周目です。服脱いだんでね、
肌感知が来ると思いますけど、やっていきたいと思います。最初目いきます。3、2、1。46、41、48、49、50。はい、ビクトル3本目いきます。3、2、1、スタート。シャイゴー。44、45、46、47、48。大体同じようなもんだね。4本目いきます。はい、3、2、1、ゴー。47、48、49、50。入ってねえぞ。ビクトル4本目いきます。3、2、1、スタート。はい、44、45、46、47、48。ラスト1本、ビクトルと一緒に走りたいと思います。まあ、競争じゃないんでね、50秒のタイムに入ることが目標なんで、一緒に頑張りたいと思います。3、2、1。はい、持てる力も全て出して。今ね、走り目に終わりました。ちょっとね、ボール触りたいと思います。右足首怪我してて、まだ右足は痛いので、左足の練習していきたいと思います。もう手が俺、完全に右利きのやつの手だもん。いいじゃん。ウェイ、いいじゃん。はい、お疲れ様です。今日はね、2ヶ月ぶりに僕は体を動かしたということで、相当きつかったですね。これからまた、ビクトルも多分毎週ね、付き合ってくれると思うので、走りなりボールトレーニングっていうのを徐々にやって、腹筋に向けてね、体を作っていきたいと思います。ではまた、ありがとうございました。アディオス。チャオ。